食事をしたら元気が出て午後も仕事ができた。その時、その食事はあるいは利益、それ、をもたらしている。ただ、この時栄養分だけならカロリーメイトなどでも良いわけで。料理の必要性は、そこに人間が必要とする価値を盛り込むところにこそあって、雑な作り方をされると、その後の仕事にも影響が出る。それは間違いない話だ。それでも足りない分を、創作は補うためにあるのだけど、その先の混沌と行方は、そもそも創作物語などを標的にしてのかぶせ的に料理は存在する可能性は実はある。大元の話、それはどこか誰かが作らねばならないのだ。そこに自身の未来がないと、その先の料理さえまずくなる。意向の衝突はある。独裁創作の利益性は、あるか、ないか。料理、的な利益、それしか今も具現はない。